吉田さん、道中お疲れ様でございます。志という言葉はですね、この漢字っていうのは武士の死に下に心を置くと書きますね。つまり死は己を知る者のために死すという言葉なんですけども、武士っていうのはいつ死ぬかわからないわけなんですよ。で、武士っていうのはただ生きていれば、まあ物の筆であり単なる武士なんですけども、下に心を置いた時に志となるわけなんですよね。そして単なる死、武士に自分の心を授けることができた時に、まあ、それは自分の生涯をね、全うできたというふうに考えることができるんじゃないかなと思います。まあ、すなわち武士は己を知る者のために死すというのはですね、まあ、武士が誰のために命を懸けるか、それは自分の志を知ってくれている人のためになら自分の身を捧げることができるということではないかなと思うんですよ。では無駄死にはしたくないと、犬死にはしたくない、野垂れ死にはしたくないというふうな言葉ありますけども、それはですね、自分がどんな思いを抱えて自分の命を捧げたのかっていうことが誰にも知られずに死んでしまうことは犬死にだっていうふうなね、捉え方なんですよね。まあ、でも自分が何のために命を懸けて命を落としたのかということを、命を懸けたと思えるその人そのものが知っててくれれば、笑って死んでいけるということなんですよね。自分が死んだ後にその死をですね、あ、自分のために、自分を守るために死んでくれたんだな、この人はその志を俺に託したんだな、私に託したんだなと思えれば喜んで死んでいけるということでございます。それはですね、武士っていうのは下に心を置く、その心を受け継ぐ人待ってるんですよね。この志ってのは実の息子が受け継ぐこともあるでしょうけども、でも全くの他人がですね、自分に惚れ込んで受け継いでくれることもあるということらしいんですよ。さあ、そして骨董品の話に移るんですけども、そう、立派な壺がありますと。この立派な壺、なんと価格は500万、でも似たような壺が1000万であると、1億円であると。その価格の裏には何があるかっていうと、志なんですよね。どのぐらいの昔のものなのか、どの時代のものなのか、その壺を作った背景はどんなものなのか、誰がどのような思いで作り、その土はどこから持ってきてどのようにこねたのか。当時は土が貴重で壺っていうのは簡単にできなかったかもしれない、だから志が込められている。もしくはですね、その当時は焼き物がものすごく流行って、たくさん焼き物が生まれて、すごい競争の中でたくさんの人に選ばれて、多くの人の志を残して、その壺が今に至るまでね、残されているのか、まあ、そういうふうなことを思った時に、多くの人の志が、そして強い意志が残された壺だなと思って、その背景を一緒に値段に変えて買うということになるのかなと思うんですよね。まあ、だからね、もしかしたらね、今この100均に行ったらね、壺みたいな焼き物ってのはいくらでも手に入るかもしれませんけども、そんなに量産されている時代の一個が1万年後にね、たった一つも残されていたら、あれほどまでに量産された似たようなものがある時代に、この一つが生き延びてきた、なんと貴重なものだろうかというふうな形で価値を帯びることがあるかもしれませんし、あ、当時の時代っていうのは多くの方がね、デフレで苦しんで、こういったものが使われていたんだなというふうな時代を映すかもしれませんし、だから何ですかね、志も言ってみれば情報の一部ですよね。だからその情報がどのように価値を帯びているのか、そして受け取る人がその価値を受け取ることができるのかどうか、一定の知識や受信力がなければどんなにレベルの高いものも二足三毛に見えてしまうんですよね。そういう意味で言うと、こう価値提供っていうのは、それを発信する人にもその背景を背負うだけの、紡ぐだけの技量がいりますし、その情報を受け取る方にも同じようなレベルのね、情報の受信力が、咀嚼力が必要なんだろうなと思いますね。死は己を知る者のために死すという言葉なんですけども、自分が誰のために命を捧げるべきかということが分かれば、笑って死んでいけるというところと、そのある一人の
モノノフの死がですね、武士の死がですね、あ、俺のためだったのか、あの人のためだったのか、世の中のためだったのか、後世のためだったのかということを知れば、それはその死はね、まあ、昇華するってことなんじゃないですかね。こういうことをね、聞いたことがあるんで、それを最後にまとめていこうかと思います。それは特攻隊員です。特攻隊員の死というのは当時あまり知られてませんでした。ただ命令にほだされて仕方なく泣く泣く行ったのかもしれない、強制されて行ったのかもしれない、特攻によって本当に戦局が打開されると思って行ったのかもしれない、さまざまな考え方が当時ありましたけども、ここ数年ですね、分かってきたことがあるんですよ。それは日本という軍事国家はもしかしたらもうここで終わるかもしれない、しかしいざとなったら日本人っていうのは命を懸けて国を守るその覚悟があるんだと、その姿の一つが特攻なんだよと、こんなことで戦争が勝てるとは思えない、特攻が一番大切な人間の命、たった一回きりの特攻で終わってしまう、もうこんなことをやればね、戦局がどんどん不利になるのは分かっている。だけどもなんで特攻するのか、それは日本がこの後アメリカに支配された後も後の時代を信じて、いつか日本が新しい形で生き生きと昔特攻隊員が何をすればいいかわからないが命を懸けて守ろうとしたということがね、まあ、鮮明に心に残るように、まあ、その礎となってくれたんだなってことを後世の人が思い出すように、そして19、20歳の若者が特攻に来ました。それは命令された部分もあるけども、1分でもいい、1秒でもいいと、敵国の魔の手がですね、自分の身内に忍び寄ることが一瞬でも遅らせられるんだったら、十分自分の命を捧げる意味があるんだということをね、後世に残すために、それは遺書のどこにも書いていないが、どこにも書いていないが、きっと汲み取ってくれるはずだというふうに後世の日本人を信じて行ったんですよね。それが武士は己を知る者のために死すにも含まれているんではないかなと思います。で、私はですね、特攻隊員の方々が命をかけて何を残そうとしたのか、いろいろと考えて行き着いたのはそれだったんですよ。まあ、いろんな思いがあったでしょう。でもですよ、この国を守るために、家族を守るために何かできるとしたら、それがどのぐらい効果があるのかわからないけども、やってみようと思えたんじゃないかなと。決していやいやなんかじゃないし、命令されたからじゃないと、自分の意思でこの国を愛していたから、家族を守るためにもう他に方法が見つからずに最善と信じた策をやってきたのかな。そしていざとなれば日本人はここまでできるんだぞと、だからこの国にもうね関わらないでくれという強い意志の表れだったんじゃないかなと思いますね。まあ、なかなか言葉にしにくいところなんですけども、武士は己を者のために死ぬ、私もそうでありたいなと。むしろ男の一生ってのはですね、あ、このために自分の命はあったんだと気づけたことが貴重なんではないかなと思います。これね、エレファントカシマシっていう曲にもあるんですけども、30代になって、ああこのための自分の命だったんだって気づいたよねって歌詞があるんですよね。俺たちの明日って曲だったと思いますけどね、ちょっと歌詞をチェックしてみていただければと思います。概要欄に歌詞ちょびっと貼っときます。いってらっしゃい。